高山和美のそこそこ高い山、イエーイ、念願の山ガール。登山は好きなんですか？正直なんかあんま好きじゃなくて、今回登る山がこちら、千葉県館山市にあります豊浦岳、標高は1074メートル。昔は聖なる山とされていて、男性の入山が許されなかった珍しい山なんだそうです。なんと野生の鹿が住んでいて、運が良ければ会えるかも。それでは山頂を目指してアメージング行きます。この岩場好きですね、楽しい。え、あ、なんか何何、待って待って、なんかトークテーマみたいな書いてありますね。最近したそこそこ高い買い物。宝探しみたいですね。なんだろう、ボーナスが出たら高いコートを買おうと思って、はい、6万円のコートを買ったんですよ、初めて。年末に見たら2万円割引してて、と思いました。あ、見つけちゃった。そこそこ意識が高いと思うメンバー。なんか若月とかはめっちゃ甘党なんですけど、ちゃんと撮影の前とかは控えてます。そうだからめっちゃ意識高いメンバー。じゃあ若月、ここすごい平坦だ。置き方なんか白い羽ありますよ、周りに。何ですかね。怖い。誰が置いたの？いや、先回ってるADが。やだ。あ、でも時間かかるか。いいや。じゃあいいや。スタートで。大丈夫。あ、何？何？何ですか？これ4個もあるもん。いや、違うな。え？いや、1枚のはずなんですけど。え？怖い。待って、怖い。いや、落としたっぽいわ。え？なんかありますよ、刺さってる。え、怖い。何？電話、繋がらない。さっきからなんか鹿がついてきたの気づいてました？鹿、後ろから鹿がついてきてて。いや、なんか山の神がなんか怒ってるんじゃないかな。男子禁制の山だったっていうじゃないですか。なんで皆さんは全然ここで待っててください。無理しないで。できない、大丈夫。誰かいますよ、あそこに誰かいますよ。皆さんが無事に下山できるよう頼んでおきました。私たちはここに残ります。いや、帰りましょう、ね、仕事も多分入って。お行きなさい